オッケー、おはようございます、こんにちは、こんばんは。逆転裁判3やっていきましょう。あ、魑魅魍魎の長領跋扈する式闇の帳が帝都を包むよい決闘の鈍潮が開く。調べてきました読めない、これ長領跋扈っていうのね、意味はわかりません。読めても意味わかりません。長いね、長いですね。さあ、前回のあらすじ、怪盗仮面マスクっつうのが出てくるらしいと。で、壺を狙ってるっていう情報があったな。これを狙いに、怪盗が来るよってところで、なんか名探偵に会ってしまった感情ね。そう、あ、そうか、調べ物パートか、この辺を調べようか。おお、弁護士とのいささか出過ぎた声では、あ、そうか、そっか、見れねえんだ。この名探偵はキャラ濃いな。通訳、うん、あ、仮面マスクについて極秘情報、そっか。じゃあこれだ、エンブレムの話ね。怪人の異国情報、エンブレムがプリントされてるんですよね。さすがは我が公敵主にしてライバル、そのような極秘情報をキャッチしているとは。まあ、名弁護士と名霊媒師と名卵の名とこですからね。名をつければいいってもんじゃねえ。この愛がどうやらあなた方を気に入りそうですぞ。なんかいいことあんのかそれって。どうやら弁護士殿、あなた方は真剣に怪人を追っているとお見受けした。いやー、別にそれほどでも。そうなんです、私たち何としても壺を見つけ出すつもりですから。よろしい、あなた方を信用して我は他の場所を調査します。何か見つけたら我が事務所へ参るが良いでしょう。誉れ高き地上の楽園、愛が探偵事務所へ。地上の楽園、それではあとは頼みましたぞ、弁護士殿。キラン、ちょっと行ってしまわれましたね。困るな、あと頼まれてよあと頼まれた、まあいいじゃない、なるほどくん、探偵さんの気がからねちに知れまくっちゃおうよ。あ、で探偵さん事務所にも連れていってくださいね。あ、さあ調べれるね。うん、ちなみに、あ、そう、 E3 のやつでさ、なんかニンテンドーダイレクトであったの、あったんだけどさ、ポケモンが連れていけなくなるって話があったね。なんかリスナーさん、過去作からポケモンいっぱい連れてくるって話があったけど、もうなんか無理っぽいですね。半分以上が使えないって話が出てたね。うん、仮面マスク、ロビンマスクかと思ったら仮面マスクですね。違う、仮面マスクです。星忘れないで。え、信樹さんいらっしゃい。顎が割れてるやつは疑えって言われたって顎が割れてるやつ、マジか。はあ、顎が割れてる、顎が割れてる犯人っぽい人っていたっけ。あ、いたな。そうか、いたわそうか、でも彼とこの人ぐらいじゃないの。うわ、チャンネルマ社長、うん、元ですよ。あそこに捨てられてる粗末な木箱はもしかして、あ、クラインの失望、しまっておいた箱。さあ、ダメだよ、犯人の手がかりが残ってるかもしれない。うん、私が一生懸命作った、あ、手作りなんすかこれ。え、まゆちゃんが作ったの粗末な木箱。壺はいつもお屋敷の廊下に飾ってありましたから、ちょうどいい箱はなかった。自信作だったのにな、仮面マスク一緒に盗んであげればよかったのに。あ、そうか、もう盗まれたのか。あ、盗まれたのかこれ。あ、出たさあ、ツリーもあったぞ。あ、はしごだ、それ脚立だよ。どう違うの、同じようなもんじゃない。もっと本質を見ようよ、なるほどくん。
はは、同じような会話を1も2もやった気がする。ちなみにプレステ4版にはこの辺にあのトロフィーが出るんですよ、ピコーンって。1と2、3のはしごを調べるとトロフィーゲットできるらしいです。細けー。大きな看板の一部、バーって書いてある。一本満足。わかった、ハンバーグじゃないかな。こんなでかくハンバーグって書いてどうするんだよ。世界ハンバーグ祭りとか違うと思うけどな。わかった、ラーメンじゃないかな。さっきから食べ物バカだな。そもそもラーじゃなくてバーだぞ。書き間違えたとか。味噌ラーメン祭りどう、楽しそうだと思うよ。適当。バーゲン、バーゲンかな。ほうほう、みんな気になってるんで調べましょうか。これですね。ダメだよ、なるほどくん、ペンキなんかこぼしちゃ。僕じゃないよ、昨夜はなかったもん、こんな派手な趣味。このペンキもうすっかり乾いている。ダメだよ、なるほどくん、乾く前に行かなくちゃ。ペンキはそんなにすぐ乾くかよ。こぼしているから数日当たっているっぽい。ここ直角に欠けてる。ほんとだ、なんだろう、これ、これですか。箱がここにあったってこと。なるほど、セイ君のせいにする。まゆちゃんって人だもんな。かっこいいな、京子様。私の事務所に欲しいよね、私の黄金像。なるほど、法律事務所だと。置くなら僕の黄金像だろ。あの、なるほど君、それより気になるんですけど。ん、どうしたの、はるみちゃん。京子様の像、ゆうべもあんなところにありましたか。なかった。ここですね。もっと扉に近い場所に立っていたような気がする。そういえば、やるね、はみちゃん、さすが私のメイトコ。事件があった夜、動かされた黄金像、意味あるのかな。でも誰がってとこだな。七死と、分かった、調べてあげよう。これは、あ、え、なんか曲がってね。すごいよね、七死刀って言ったっけ。7つに枝分かれした刀、まあ、これはあの他のなんかね作品で見たことあるね、こういうのね。結構重い、1つ着て7回痛い。大ヒット商品になるかも。私気になるんですけど、今日は冴えてるね、ハミちゃん。この刀、ゆうべは京子様が持っていましたよね。うん、ゆうべは刀は曲がっていませんでした。確かに、やるね、ハミちゃん、さすが霊媒師と目卵。刀が曲がったということは、ゆうべこいつは使われたということになる。何に、あれじゃないかな、愛が探偵が仮面マスクを思いっきり殴ったとか、こんな感じでだ。何するんで。どう、ハミちゃん、先ほどよりちょっと曲がったような気がします。ひでえ、容赦ねえもん。事件前には曲がっておらず、強固像が手にしていた。迷いちゃんより活躍するハミちゃん、待ってくれ、迷いちゃんが活躍したシーンあるか。いつも主観で物をいただけたぞ。証拠品になるかもしれないので遊ぶな。確かに触っちまったな。迷いちゃんの指紋がべったりですよ。事件現場ここ、それ証拠品。厳重に言っときますので、たくまよいちゃんは高齢しよう。高齢しちゃったらもう儀式終わっちゃう。おっと、パソコン知ってる、ハミちゃん、パソコンだよこれ。はあ、パソコン、とても可愛らしい名前ですね。あの防犯カメラのデータを管理している。あ、これこれか。誰かが倉庫に出入りをするとあのカメラが写真を撮る。
探偵さんが仕掛けた罠かもしれません。ちょっと指輪のデータ見てみようよ。仮面マスクが映ってるかもしれないじゃない？そうだね。機械。殿様の時でも一回見たな。汗びっしょりですけど。写真を見る方法がわからない。キリオさんにやってもらうか。カメラのデータはプリントはできた。お、やるね。まあ、印刷って文字をクリックしてきゃいいだけだからな。ゆうべカメラは一回作動している。これか。あの大きな扉を捉えている。倉庫に出入りする人間をチェックしている。防犯カメラですか。あの扉の前に立てば、ハミちゃんもずるよカメラ。あ、私、やはり、にっこりした方がよろしいのでしょうか。ニコ。犯人を映すカメラだからね。凶悪な顔がいいと思うよ。こうでしょうか。どんな顔をしたんだ。DL65 事件で証拠品守ったぐらいしかないねって。しまった、迷いちゃん活躍してた。そうだな。そうだよ、あの、あと、なんだっけ、殿様の変異の事件で、迷いちゃん残したんだよね、3つぐらいね、証拠品。4つだっけ。パソコン技術おばちゃん負けてないって。負けてるかもしれない。いやー、見えておばちゃん、結構使えるんじゃない、コンピューター系は。舞台いつだっけ ?2020 年ぐらいだよ。今あって、皆様のお父さんお母さんが、ゲーム機で育った世代じゃないの?ラブリンクさんのお父さんお母さんは、多分、ファミコン世代かスーパーファミコン世代じゃないですか。いやーもう、この時代の大人とか、もうおじいちゃんおばあちゃんは、機械に触れている世代かもしんない。こんなもんか。1が2015。あ、12015か。で、2017年だ。ほう。発売日が2000、一桁なんで、近未来ですよ。あ、あ、父さんのテーマ。なるほどくん、携帯電話鳴ってるよ。もしもし、なるほどですけど。あはっはっはっは。糸のこぎりっす。糸こけいち、どうしたんですか、そんな、ほがらかに笑って。ついに、あのクソ探偵に勝ったっす。ついに、自分は、クソ探偵に、だったっす。鍵をっす。とっ捕まえたっす。とっ捕まえた。って、もしかして、仮面マスク逮捕したんですか。そうっす。ま、より正確に言えば、自首してきたっすが。自首捕まえたって言えないんですよ。仮面マスクは自首。伊藤刑事さん、暗いのズボは。ああ、そのことなんですけど。ちょっとあんたたち、留置所まで来てもらえねえすかね。留置所?話があるみたいっす。仮面マスクがあんたに。マジでか。ご指名ですか。邪魔てるっす。留置所。さあここでですよ、もう早くもあのー、予測した方がいらっしゃいましたけどね。はい、皆さん残念でした。あの仮面マスクが愛が探偵じゃねえかなって言った人、どうまい。このタイミングで愛が探偵が自首なわけないよね。みんな深読みしすぎだよ。ってこれで愛が探偵いたら笑っちゃうけどね。いや、さすがにないだろう。さあ、自習してきただってよ。見てみっか。留置所。ウェルカムス、ようこそ留置所へ。ご危険ですね、トノコケージ。そりゃそうっす。何しろあの仮面マスクめを。あの、壺の方は。お、これはすまねっす。よくよく考えてみれば。あんたはその、いわば、被害者だったっすな。キョンピの棒?棒?一体どんなイケメンなんだ。犯人っぽいんだけどな。でも自首してきたらしいよ。とにかく本人の口から話を聞いてほしいっす。あははは。なるほどくん、そうだよ。なんだよ。よう考えたら私たちって被害者じゃない。まあある種ね、
あの、いつも殺人事件だから被害者って言えば死体だと思ったけどさ、すみません。くそー、なんとしても私たちの壺を、僕のことを無視しないでくださーい。うわあ、あなたは、あの、僕その、怪人、壁マスクなんですけれども。マジ？気の弱そうな人だけど。なんかしょぼいよ、なるほど。ああ、マスギ優作です。壁マスクでおなじみの。おなじみってか、知らなかったし。コスプレマニアとは違うの？あ、そんな感じ方ですか？割と好みですよ。あ、割と好みですか？マジか。目の下のほくろ、まさか。え？どういうこと？泣きぼくろ？ほほう。なりすまし事件。はあ、このアングルの口元、鬼太郎っぽいって、確かに。口とんがってる感じ。痛々しい。なんとも言えず。どうすか、監視さん。監視だ。怪獣目の前にして、やや緊張気味に見える。そっか。自称怪人だもんな。僕、怪人なんです。わざと捕まって、偽物捕まえてほしいって感じ。はあ。わざと捕まった。本物がってこと？なるほど。この人、悪い人か？仮面マスク？怪人仮面マスクなんですか？あなたが？あ、はい、そうです！いや、違うか。なんていうか、微妙だしな。その辺は自分でもはっきりする。違うのですか？違うっていうか、一概には何とも言えないのかな。そもそも怪人じゃなくて怪人だし、その辺は僕は何なのこの人。とりあえず気の弱い人であることは確か。みのちゃんほくろない？そんな哀れむような目で見ないでください。そしてちょっぴり怒りっぽいみたいな。でもどうして自首したんですか？それはその、あれでしょ、あまりにも貴重な秘宝を盗んじゃったから、その罪の重さに耐えられなくなっちゃったんだよ。貴重な秘宝って、あの壊れそうな壺のことか。お願いがあるんですけど。はあ、何ですか？マレカちゃんに会っていただけませんか？マレカちゃん、マレカちゃん、これ下まつげじゃねえの？これ多分ほくろかな。下まつげっぽいな。あの迷いちゃんも呆れてる。あの迷いちゃんがですよ。確かに。マレカ？運動神経か手先の器用さにで目をつけられて、真犯人に脅されて解答させられている。はあ。手先は器用そう。運動神経は分かんないけど。真犯人、真の仮面マスクにってこと？つまり影武者ってことかい？なるほど。そんな考え方もあるのか。返してください、私たちの壺。すいません。必ずお返しします。いや、ダメだか。そんなできもしない約束は人を傷つけるわけ。なるほどくん。私、聞き取りにくいです。特に後半部分が。ちょっと、仮面マスクさん。もっと大きな声でお願いします。はい、わかりました。いや、でも待てよ。僕、もともと細い声が売り出し。仮面マスクさん、ツボなんですけど。あ、はい、そのことですけど。いや、だよな。こんな僕は何を言ったって信じもらえるわけがないし。はっきりしてください。大きな声出さないでください。はあ、僕、その、クラインの壺を、
なくしちゃいましたー。な、なに？なんだこの人、なくしちゃった？モデルキョンピかと思ったって。俺こんなかイメージカラー赤だぞ。キョンピは緑だぞ。マジか。でも方向性的には合ってるよ。あ、ないか。あの絵が。あの絵ないか。そうね。まあ、回答、みんなの心盗んじゃうぞみたいな感じだったらワンちゃん。すいません。はい、すいません。これですよ、これ。かっこいいな。回答という線はなかったな。なくしちゃった。あの、さっき何て言いました？壺をなくしちゃったとか。その、はい！いや、その、はい！やっちゃいました！どういうことですか？あの、ほら、よくあるじゃないですか。考え事してたら、電車の網棚に荷物を忘れたり。網棚に忘れたんですか？私たちの壺。それで、その学校で電車に乗ったんですか？いやいや、今のは例えばの話ですから。とにかく、すいません、どっか行っちゃいました。どうも話があやふやだな。本当にこれ怪人なのかな。これって言うなよ。怪しい人って意味では十分怪人そうね。まあこう書きますよ。怪しい人とかで怪人だ。なるほど。ちょ不安定。シリーズ大ごとにキャラが濃い人めっちゃ増えてる気がするな。そうか。松竹梅雄もこのかまさでもだいぶ濃かったぜ。そうかな。さゆりさんとか結構濃かった気がするな。5番いらっしゃいませ。ね、仮面マスクがね、自首してきた。もう事件解決しそうだよ。マレカちゃんっていうのは。気安く奥さんの名前を呼ばないでください。奥さん結婚してんの。はあ、すいません。実は皆さんに来てもらったのは、彼女がそうしろって、あの僕のアジトに行ってみてもらえますか。アジト自宅ってこと。なるほどくん。アジトっていうのは一体何でしょう。アジトあ、すいません、もちろん秘密基地のことです。ボケる暇はなかった。秘密基地、いわゆる僕の自宅です。パラッツォペルペペ3階。パラッツォペルペペ、行ってみよう。なるほどくん、いざ怪人のアジトへ。アジトという響きが気に入ったみたいだな。本当にこれ作ったの？あ、仮面マスクの予告状じゃないですか。ちょっとしゃれてますよね。嬉しそうだよ怪人さん。僕、文章書くのが苦手だから、ビジネス文章の書き方っていう本を買って勉強したんです。まあこれもある種ビジネスではあるな。ビジネス文章ビジネス、あ、本当だ、音中って書いてあるあと、敬具とか書くんだっけ。へえ。返して。お騒がせしてすいません。謝るぐらいなら最初から盗まなきゃいいのに。あ、でもなくしちゃっただけですから。いや、同じことだよな。他の秘宝だってきっと持ち主が。反省してるよ。心の綺麗な怪人さんなのですね心綺麗だな。マジ？これなんですけどどうですか？そういうのは僕ちょっと、ちょっと違うか。そういうのってどういうこと？よく聞こえないね。聞く意味なさそうだよ。なさそうだよ。小さい頃の憧れだったんですよ、怪人。夢が叶ったわけですか。はい。いや、でもこれでよかったのかな。こうして秘宝盗まれて悲しみとなっているのに僕は。人間って複雑だよな。怪人に
憧れたのにいざなってみると人を悲しませてしまう存在。あ、その人は知ってますよね、あなたのコーテクションにしてライバルとか。そんな人、コーテクションもライバルでもありません。いや、どうなんだろう、コーテクションもライバルも同じ意味だしな。いや、やっぱり敵同士感情のすれ違いがあるんだね。感情のすれ違い、もしかしたら子供いるんじゃねえかな。奥さんがいることの方がびっくりだけどな。支持されないとできない系男子、ビジネスって言ってたしな。おいくつ？あ、見てみようか。23歳。23か。23。若気の至りが通じる年齢？いやー、いい年だよ。ま、え、嘘？マックス年上？あ、マジか。マックス21だっけ？ 2 だっけ？マジか。感情すれ違い以前に会話が成り立たない。この2人は確かに成立しないな。うわ、同い年だ。信之さんと同じ年だな。甘すぎ優作、どこか痛々しい。何をイケメンだと思ったのに既婚者だったなんて。既婚者ですね。ちょっと信じられない。あれでしょ、二次元の夢とかそういう感じ。アジト。ただのファンなんじゃないの。なんというか、すごいね。誰がどう見たって怪人のアジトだね、こりゃ。誰、優作くん。お、あれ、何、あなたたち。あ、あの奥さん、マレカさんですか。甘すぎマレカ。ああ、あなたたちあれだね、弁護士さんと被害者さん。被害者、あ、うん、そう、ご主人に言われてお話を聞きに来たんですけど。ヒュー、眩しい。弁護士となるほど隆一と被害者のあれ、ちょっと迷いです。被害者のっておかしくない。へえ、隆一くんとまゆちゃんか。いいとこあるね、ゆさきくんの言うことを聞いてくれなんてさ。いや、まあ、はは、隆一くんってな。隆一くんか、もう綺麗。これライダースーツか。頭のはゴーグル。これ車輪か。イヤリング、ピアス。あの、ご主人ですけど大丈夫ですか。いろいろ可愛いでしょう。ちょっぴり頼りないけど。ちょっぴりね。テレビでまよいちゃんのこと紹介したんだよ。本当ですか。壺の持ち主で弁護士事務所で怪しげな修行しているって。あ、なってなってる。情報が混乱してるが大体合ってるよ。せっかくだからその弁護士さんに会ってみようって思ったんだ。はあ、優作くん、思い込みが激しくてさ、どうしても自首するって聞かなくて困っちゃったよ。あの壺は僕が盗んだんだなんて。でも壺は優作さんが、そんなわけないじゃない。どうして優作くんがそんなもの盗むの。そんなもの、あれじゃないですか。なんだ、もしかして知らないのか、ご主人の正体。またライダースーツ？あれ、ライダースーツの人いたっけ？あれ？ライダースーツ女子いたっけ？またライダースーツ？また？あれ？思い出せない。他にいたっけ？ライダースーツ？ライダースーツ？あれ、いたっけ？あ！あー、春風のように爽やかなあいつか。確かに、ライダースーツだったな。千尋さん、どっちがバインバイン？千尋さんでしょう。大トロくんですね。確かにな。甘すぎ優作くん。1の時のニボイさんと同い年。うん、優作くん結構好きなんだよな。マレカのこと。私ね、スリルがないとダメな女なんだよね。はあ、スリルですか。バイクを飛ばした時がね、私最高に幸せだな。ほら、バイクって常に死ぬ瀬戸際で突っ走るじゃない。そりゃ乗り方によると思うんだよな。退屈な毎日が苦手なんだ。何を苦手なんだ私。でも優作さん、スリルが好きそうには見えなかったな。確かに彼にスリルを求めるのは無理だけどね。でもね、ちゃんと代わりのものくれるから。代わりのものって、お金。
ゆうさくくん不思議にお金持ちなんだよ。お金持ち、目玉が飛び出るほどスピードの出るバイクを買って、目玉が飛び出るほど高いショッピングするのが好き。ゆうさくくんこの間本当に飛び出したもん目玉。燃費の悪い奥さんだな。バイクだけにかい。ゆうさくさん、そんなお金どうやって稼いでるんですか。ゆうさくくん警備員なんだよ。死ぬ瀬戸際で働いてるから。警備員、そりゃ金ぐらいもらわないとね、がっぽり。警備員似合わないな。はあ、私にスリルはくれないけど、あれをくれるなよ。愛じゃなかった、愛じゃなかった。どうなんだろう、左の丸いの？どれ？ん？これ？これ？これ？左が背景、左の丸いやつ？あ、あれ？光線銃はないよ。なんかどこかで見たことがあるような気がする。金魚鉢があるよ、逆さまだけど。ヘルメットかもしれないよ、宇宙人の。隣にあるのはテープレコーダーかな？通信かもしれないよ、宇宙人の。なるほどくん、きちんと現実を見つめて大人になろうよ。迷いちゃんに意見された。あの迷いちゃんに、大人になろうよ。だってそっか、大人か。難しいこと言うな。試験投影のこと、昨夜のこと聞かせてもらえますか。その事件が起こったの何時頃かな。何時だっけ、まゆちゃん。夜中、糸の子さんの話では確か午前1時30分。いやー、昨夜やばかったな。捕まっちゃってた。捕まった。私ね、夜はいつも飛ばすことにしてるんだけど、飛ばすバイクを。追いつかれちゃったんだよね、ゆうべはまいさんに。あれはなかなか熱いレースだったよ。おまわりさん死にそうな顔してたもん。帰ってきたら夜中の3時過ぎてた。アリバイはバッチリ。ああ、まれかさんのか。ゆうさくさんの方は、さあ、ゆうべは知らなかったからな。帰ってきたらさすがにもう寝てたけど、アリバイなし。マヤさん有能、よく捕まえたな。23歳。私はバイクで優作くんがいれば幸せだな。お金って言わなかったら信じてたな。素敵ですね。あとは少しのスリルと少しじゃないお金があればね、それでもう十分かな。意外に欲張りだよ、なほどくん。頼りなさそうに見えるけどね。これでもやるときはビシッとやるんだよ。いつなんですか、そのやるときっていうのは。まあめったにないけどね。マルカさん、ユサくんのどこに吠えたのかな。きっとドラマティックな出会いがあったんだよ。ティックときたか。 TIC ですね。これ知ってんの。あ、知らない。もちろん知ってますよね。ご主人ユサクさんがあの怪人仮面マスクだって。ああ、仮面マスクでしょ、知ってるよ、もちろん。大ファンだからね、優作くん。そっちか。やっぱそっちなのかな。そうですよね。大ファン。優作くん、思い込みが激しいからさ。こんな騒ぎになっちゃって。ちょっと待ってください。思い込みというのは。それなんだよね。ほんと困ってるんだ、私。優作くん、自分が仮面マスクだと思い込んじゃって。危ない。危ない人だな。何？詳しく話を聞かせてください。病気じゃねえか。マジでか。はあ。え？でも初対面でペンダントもらっただけでベタボレ判定するやつなんかおらんやろってなあ。おらんやろなあ。そんなやつの面見てみてえな。なあ。
20超えてるんだよ、その時に。その時でも21、2ですよ。見てみよう。なあハム太郎、てけ、あの優作さんは怪人仮面マスクでは。何言ってんの龍一くん、そんなわけないじゃない。年上やぞ3つ。待ってください、この部屋はどう見たって怪人のアジト風。逆だよ逆、本物の怪人がこんな部屋に住んでると思う？優作くん気が弱いから憧れが強いんだ、ヒーローに。ヒーローではないけど悪者ですよ仮面マスク。思い込み、本当にそうなんだろうか。だって彼が盗んだなら持ってるはずだよね、その壺。まあそうなんですけど、優作くんに聞いてみねよ、盗んだ壺何か。でもなくしたって言ってたしな、どうもしっくりこないんだよな優作くんのあの態度。やっぱり怪人じゃないかもしれないね優作さん。ちょっといいかな龍一くん。何ですか？私ね、確かにいい加減な女だけどさ、曲がったことだけは我慢できないんだよね。そんな感じですよね、姉子みたいな。曲がったことが大嫌い。あーますぎマレカです。誰かが優作くんを罠にかけた。これ優作くんに渡してくれないかな。お手紙ですか？優作くんにね、戦ってもらいたいんだ。マレカさん、わかりました、安心して私たちに任せてください。夫天杉優作に宛てた手紙、大事なことが書いてるらしい。手紙かわいいぞ。姉子って呼ぼう、マレカの姉子。カーブも直進しそうですよね曲がれよ、そこは曲がれよ曲がったことが嫌いでも道は曲がれ。仮面マスクの足だったら自分大好き感すごいもんなって。でも言ってたよ、仮面なんか怪盗に憧れていたって言ってたよ。事故る事故る、そうだよ曲がれよ。あ、これいらっしゃいませ。すごい状況ですよこれ。すげえ気になる風船、仮面マスクだよ。胸にテープレコーダーがぶら下がっている。してみよう。わあはははははご苦労だったね諸君、王冠はいかがいただいていくよ。わあ録音、これはどういうことかな。なるほど君、ててれーててれでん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 、魚雷があるよ。なるほど君、信じがたいけど本物っぽいと魚雷。まったくどこから拾ってくるのかなこんなの。私もみたいに言うなよ、不発弾。本がどんどん積んである、かなりある。怪人やら怪盗やらが活躍する小説ばかり。しおりやメモがいっぱい挟んである。どれどれ、注意、この怪人の笑い方を参考にすること。わーはははは、やっぱり予告状は怪人としてのエチケット。勉強熱心だね優作くん。お取り用かな。あ、コーンいらっしゃいませ。仮面マスクの中の人が出てきたってとこだな今。マレカさんが、マレカさんが仮面マスクで本当に無実の可能性がある。優作さんがってこと？でもアリバイがっつりあるぜ。で実際に壺って盗まれてんだよな。そういう考え方もあるのか。壁のひげ、これ中途半端な変装道具が額に入って飾られている。つけひげだよなるほどくん、厚紙を切り抜いた仮面もあるぞ。なるほどくん、つけひげつけひげ。うわ何するんだよ、マスクもかぶるかぶる怪人なるほどくんだ。しばらく借りておこうよ。やだよ怪人なるほどくん。はあ、気球、さすがに知ってるよ。私も作ってみようかな気球。なるほど君も乗せてあげるからね。気球には極秘のはずのエンブレム、エンブレムがプリントされている。天杉優作が
仮面マスクであるという証拠。迷いちゃんには黙っておこう、怖いから。これですよね、エンブレム。ちょ、ごめん、エンブレムが分かってないな。マークって意味でいいんだよな。エンブレムの意味ってなんだ。エンブレム意味マークでいいんだよな。エンブレム、ブレザーの胸や自転車につける紋章。紋章ですね。ヘビ棒読みわざと言ったってそんな考え方もあるのか。キョンピが棒読みでわざとするなんて、そんな考え方もあるのか。うん、俺は名探偵イコール怪人と思ってるって。ほう、アイガさん。アイガさんか、訳ありですね。この辺は切り押しはあんのかな。切り押しワンチャンあんのかな。ごちゃごちゃでいろいろ置いてある。サルにダイナマイトがあるよ。この不吉な重量感、おもちゃだよ。よくできた。きっとゴミ箱が刺さってる巻物、何かな。マザリンの宝石、強奪、アルバトロス大作戦の巻、不死身の女神像強奪、ナックルボンバー大作戦の巻。警察人たち、ここ操作したのかな。見た方がいいな。なるほど、くん、椅子の上見てよ。封筒と手紙がある。ちょっと読んでみようよ。まずいたらさすがに。何言ってんの。ものすごく重要な手がかりかもしれないよ。手紙で面白い半分に手紙を読むなんて、面白い半分だけど、もう半分は真面目なのにな。あ、ダメなんだ。手がかりだと分かれば話も違うけど、なんかあるな、きっと。ここには何もないから、キュンピいますよ。ジース。こんな感じかな。優作君に渡してね。大事なことが書いてあるから。愉快だな。トヨタとかマツダとか車のマークと一緒だね。エンブレム、モン、うん、そういう感じですね。だ、それをユウサクくんが知ってる時点で本人もしくは警察関係者ってことですよね。警備員って知ってることあんのかな。警備、ここが気になるね。やっぱイコールなのか。極秘のはずのエンブレムがプリントされている。天杉優作が仮面マスクであるという証拠。何よりの証拠。他の人は知りようがない、外部は知れないもの。テレビで見たとかっていうのもありえないですね。極秘なんで、模倣犯が出るといけないから。なぜ知ってるんだってことだな。あ、そうだ、奥さんがこれを、え、マルカちゃんが、いただきます。手紙を怪人に渡した、というか捉えた。え、ガラスないの。なんか点々のさ。ゆうさくん、お元気ですか。私は元気です。部屋の隅っこにしゃがみ込んで一心に読みふけている。体育座りしてんのかな。しやすそうだね、怪人さん。これ検閲しなくていいの。なるほど、くんもまゆさまにお手紙出しましょうよ。何かこう、あの弁護士さん、はい、マルカちゃんの手紙に書いてあるんですけど、この人に弁護を依頼せよって。え、大変厚かましいんですけど、引き受けてもらえませんか。僕の裁判明日なんですけど。ちょっと弁護なんてできるわけないじゃないですか。こっち被害者なんですよね。どうして。どうしてじゃないよ、私たち被害者なんだよ、この怪人さんの。でもマルカさんによれば、ユサくんは怪人じゃなくてただの大ファン、そう思い込んでいる、かわいそうな大ファンということでした。ダメだよ、そんなの嘘かもしれないじゃない。そうだよな。いや、待て待てよ、むしろここはやろう、やっぱり映ってる。お願いします、お礼は、お好きな秘宝を一つ。さてどうしよう。面白そうだ、保存しとこう。断っちゃおっと。
ダメだよ、なるほどくん。優作さん怪人なんだから。なるほどくん、私もそう思います。優作くん態度、生まれながらに怪しいからな。ここは断るべきかもしれないな。でも僕が断ったら彼には味方がいなくなってしまう。いいでしょう、弁護を引き受けます。それこそ、それでこそなるほどくんだ。小学校の子 のトラウマが今彼を突き動かしている。本当ですか。なるほどくん、私見損ないました。はるみちゃん、愛しい舞様の敵を弁護するなんて、私絶対許せません。あーごめん、まいった。私ちょっと見てくるね。弁護士だから。そう、なるほどくんは味方がいない人のために弁護士になった。そうそうそう、ほっとけねえんだよな。すいません、僕なんかのために。まあそういうことになりましたから、とにかく調査してみるしかないな。あ、まよいちゃん、はるみちゃんは事務所に帰ってるって。後で顔出してあげてね。まよいちゃんはいいの？私はね、なるほどくんを信じてるから。まよいちゃん、泣かせるな。泣けるぜ。じゃあ僕、取り調べがありますから、よろしくお願いしますね。何でもかんでも洗いざらい自白すんのか。いっちゃありよ、なるほどくん。ちょっと見に行こう。あー、はるみちゃん、ごめんね。あ、お帰りなさいませ。あー、はるみちゃん帰ってたんだ。私お団子買っておきましたから、今お茶を入れますね。はるみちゃん、気遣ってるのかな。気にしてみたいだね、流暢のこと。彼女戦ってるんだ、自分と。お茶が入りましたよ、まや様。あ、どうもありがとう。なるほどくん、お団子召し上がれ。うん、ありがとう。はるみちゃん、あ、私おトイレ掃除の途中ですので。ちょっと待って。トイレなら僕が今朝。気まずいんだ、行っちゃった。いい機会かもしれない。あ、彼女のこと聞いてみるか。お、あ、ここではるみちゃんのこと聞く。泣かした泣かした、やめろよやめろよ、そんなんじゃねえし、やめろ。ちな、優作くんの部屋に鍵詰めローブとかあるんだよな。また古典的な怪盗グッズだな。どこ登る気なんだ。現代に鍵詰め使うとこあるか。聞くも涙、語るも涙の小学校の頃の思い出を語ればきっと許してくれるよって。そうかな。はるみちゃんと初めて会ったのは今から1年前、クラインの里で起こった殺人事件の時だった。あ、これは3初めてプレイした人向けの説明ですね。思えば初めて会った時から彼女は、あなたがなるほどくんなのですね、まゆ様の大切な人。ひぎ、はるみちゃん、前から不思議に思ってたんだけど。何？はるみちゃん、なんか誤解してるよね。はるみちゃんと僕のこと。僕らの関係は、なんだろう。僕らの関係も不思議だけどさ。ああ。ちょっと事情があるんだよ。事情。なんていうか、クラインの里の風習みたいな。はるみちゃん、まゆちゃんのこと本当に好きみたいだね。いとこだからね、たった一人の。それにほら、去年の事件ではみちゃんのお母さんは、そう、はるみちゃんの母親きみこさんは今、
刑務所の独房で刑の執行を回っているのよ。だからね、もう私しかいないの、あの子の家族。うん、それ私も同じだけどね。まよいちゃん、あ、そっか、まよいちゃんもだ。お父さん、あれ、まよちゃんのお父さんの話ってあったっけ。お父さん、あ、お父さん、あれか、事件、DL65 事件をきっかけにどっか行っちゃったんだっけ。私のお母さんも、クイラインの里の風習ってところで、50分です。ちょっとここで一回区切りますよ。いいっすかね。あと区切ります。